者を守る盾となる。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。を癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。かの者に力を。さらに強くなってしまったな。敵の攻撃をそうですね。分かっている。我々の援軍、ディゴス陛下。気にするな。力には力。レディン。させ、ディゴス陛下。惜しい惜しい。なあや。私は、おのれ。おや、放っておい、
では、私はこれで。私が一番活躍したんですか？帝国の援軍もあり、闇の軍勢による侵攻の第一陣を何とか防いだレディンたち。しかし、魔法でお助けいたします。見守っていてください。